おそらくこの先にいるボーリーを前に少しの休憩もできなかったよ。さあやろうか。最強の竜プラキドサクスの首を二つねじ切ったお前の力を。来るか。うわ、来た。ボーリューベール、ムビなしかよ。あ、ごめんなさい。オッケー、とりあえず抗え。最後まで即死ではない。オッケー、勝った。なんだお前、腕ないな。さてはで、二段階目で生えてくるな。これ待って、トレント乗れないよね。よし、オッケー。ガードしながら行こう。ガードしながら。お前もまた切られたんだな。1035、頭は入る。噛みついてくる。基本直角レスは、うん、なるほど、えげつねえな。早い。これまでのやつらと全然違うわ。それが掴み攻撃ね。やべ、回復が、あ、でも翼がまだ少し残っている。はい、それだけ。あ、やべ、終わった。とりあえず終わりです。回復が持ちません。はいはいはい、よし。あー、そういう感じ。え、すき消しがすげえ。え、すき消しがすげえぞこれ。ひえー読めねえ。うわー、攻撃タイミングがとりあえず噛みつきの後ぐらいか。優勝切り捨てていいか。早い早い早い。早かった早かった。もう何も分かんない、何も分かんないよの。理解できない。一旦レディソで様子を見よう。レディソとしては絶対火力足んねえんだけど、これ。だが俺は飢えていたよ。強者との戦いに、エゴマ召喚しねえ。あー、聞いてるかこれ。今、あ、でも優勝切りは最大ダメだよな。あれこれ、聞いてた。さあ、まずゆっくり。いや、ゆっくりできないな、これ。一発。これは避けて。まあ、ダメージは入る。ただ、頭へのダメージというか、ブレスはこれ前には判定ないね。で、頭には入る。で、噛みつきまで来て、で、これ回避したら、チャンス。竜将斬り。いや、弱えな、竜将斬り。隙だらけだし。待って、最適な武器が見つからない。まあ、100% 2段階目があるんですけど、そこまでの対応だよね。そこまでにとりあえずどこまで対応できるか。これ横は多分横走で避けられるよな。で、突進力半端ないから。はい。で、どこまで突進してくるかだよな。これの後確定的に攻撃できないのがきついね。はい、はい。で、バーン。なるほど。今のバチバチの後は確定なんだ。確定攻撃タイミングなんだ。やべえ、ちょっとやっぱ火力足んねえな、これ。ああ、これそうだった。ブレスだと思った。これちょっと捨て寄せるわ。これマジで火力足んないと思う。なんか初めて今 DLC のボスと戦ってて、火力足んだって思ったわ。これはもう上質に寄せるか。竜狩り結構効いてるから、もう、竜狩りに寄せるわ。これでいきます。これでちょっと火力どこまで上がってるかも見たい。覚悟を決めた捨て振り直したから。さすがにさ、レナーラビルドにしといて、あの双剣ほぼ使ってないっていうのはね、冒涜だからね。じゃあ一個一個潰していこう。まずブレスを潰したいな、俺は。これが横歩き。いやー、今のは、なんだ。なんかこれ偏差かな?すごい偏差で打ってきてる疑惑はある。バーン、バーン。で、これの後は何もないから、これの後は追撃ないから行っていいね。てか、お前も相当、プラキドサクスに傷つけられてるな。うわー。当たらず。いやー、これジャンプ?いや、ジャンプじゃないよ。ジャンプにしたらちょっとなんか、高さがなかったか?チャンス。これはチャンスです。2600。無理か。両手持ちかな、これ。うわーこれ、むずい。むずい。おい、むずい。ガチむずいんだけど。ガチ強い。なるほど。うわ、すごい。まあでも、これはローリングでいける。いや、直線ブレスはローリングでいけるけど、あれ、フレーム回避しなきゃダメかもな。
いや、これダメだ。スタートになってね。バーン、バーン。バーン。ブレスまで来る？あー、まあ、ブレスはローリングで避けられるね。ブレスまで来られたらさ、これ距離詰めていくってこと？距離詰めて攻撃を入れるってことかよ。あー、これ懐入っちゃダメか。え、懐入っちゃダメなの？わーわーわー、混乱中。え、逆にこれ懐入るべきなのか、これは。これは流暢。流暢ダメっすか？直線ブレスは横で避けて、まっすぐ入り込める。扇状のブレスは、あれもしかしたらジャンプ回避かな。ジャンプ狙おう。当たるよね。ジャンプでなんか判定がないとかはないわ。あれ多分フレーム回避だわ。フレーム回避案件。まだ適応できてない。全然適応できない。これとかは狙い目か。あ、こういうところに狙ってこう。狙えるポイントはあるわ。ちゃんと。そうか、この後ここまで来るから、ここで狙うんだ。そしてここで狙うと。あ、いいね、いいね、いいね。ダメージは入る。バーン、バーン。して、バーンのローリング R1 入れて、これ終わりかい。ブレスじゃないんかい。その失敗まだ対応してません。対応範囲外。連撃に派生するってことは、おぉ、まあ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 、今今今。優勝ギリ単発か。なんか、残月板を当てようとしてるのが間違いか。あとなんか左羽の付け根に傷あったな。実はそこ弱点とか。ああ、まあフレームだね。冷静にフレーム。ここはこれ R1 入れて、まあ頭は入るね、ちゃんと。で、ブレッサが逃げる。逃げたところを流暢斬りする。相性よし。流暢斬りのこの組み合わせは、はい。追尾してくる。うわー。見えてなかった。まあ見えてたけどローリングは無理だった今。悪くないんだ今。そんなに。状況はそんなに悪くない。ここ。これでいいんだよ、単発で。結構戦技主体していく必要あるな、これ。戦技主体の方がいいな。これは走って避けられる。なんならダッシュさえいらない。あ、二段階来た。やべ。BGM 変わった。幻の翼で、お前は飛ぶのか。終わったわ、これ。無理だ。あ、無理だ。終わった。終わった、絶望。絶望です。なるほどね。まあ、あれは俺、ダッシュで回避できると思ってる。ひよっただけ今。相手の飛び回るワールドツアーに適応、変に適応しようとしちゃって、おかしくなっただけ。これローリングで回避。うわ、釣れるかい。これはフレーム。はい。ここまで OK。あとは避け方だな。前に避けるのか、後ろに避けるのか。これ一発で終わんの、マジもったいね。なんだその右手の、肉は。不肉かお前の。竜を食らってきたその果てか。竜さんだもんな。お前も竜さんしてるんだろ。ローリング R2 か。来たか。これちゃんと見よう。で、始まる。うわぁ、ダッシュで避けらんねん。OK、とりあえず始まった。戦いが始まる。溶岩か。はっきりはぜる？これも、まさか。ああ、なるほどね。もう少し見させてくれ。マジ 3.5 割しか削れん。全力で 3.5 割。お前は強いよ、ボーリュー。ベールよ。だが、そのベール俺が、剥ぎ取ってやる。とりあえずロックオンやめてみるか。なんか、ロックオンに振り回されてる気がする。お、避け切れた。今のいいね。結構遅くても間に合うな、回避。もはや、なんか、ノーロックだったら盾いらないな。下。
この回避。ああ、まあ、ローリングしてればいけるな。でもこれ足元いるとなんか、謎の溶岩に引っかかる。オッケー。かなり温存できてる。前半戦はいけるようになってきた。これは歩いて回避できるからローリングしない。もうダッシュもしない。ライトひたすら見る。で、ここで一発入れて、で、爪が来て、危険なのは多分これなんだよ。これが、地面からも突き上げてくるから、それを理解した上で避けなきゃいけない。うわ、来た。なんだ。ああ、なんだこれ。範囲外逃げろっか、今のは。ちょ、今、これ速攻で見るわ。多分これ必殺技だわ。まず、これジャンプ無理そうだな。フレーム回避して、で、飛んでくるのを横に避ける。OK。少し、かわしどころ、攻めどころは分かってきた。でも、ほんの少しなんだよ。まだわずか。ただ、この剣の火力は、結構絶大。だから狙える。しっかり特攻で入ってるか、分かんないけど。それはいい感じ。ダメージはいい感じで入ってるよ。噛みつきの場合は3発目。で、流暢斬り今んとこ入れていいのは直下ブレス、距離避けの時だけにしよう。もうそこだけにしよう。それ以外全部 R1 でいい。細かく入れていくことで出血するのであれば狙う。徹底すれば1段階目は絶対いける。で、1段階目ある程度適用すれば2段階目もある程度はいける。こことかは R2 に留めて、で、必ず来るこの攻撃を避けて R2。うわぁ、近い。なんかもうここまで来たら攻撃するしかない。壁利用。壁利用できるのはプラキドと一緒じゃん。狙い目じゃん、これ。え、これめっちゃ入り込めるじゃん。ダメージ量低いけど。結構入り込める。結構入り込み安定か。で、これ直下ブレス油圧して、これ打って、多分2段階目行くし、これ。よし。え、狙い、結構狙い目だったね。うわ、下見てる、下見てる。今俺下だけ見て回避した。よし、とりあえず半分。いいよ。来た。やばい。ダメだ。ダメだ、わかんねえ、あれ。初撃の予兆がわかんない。慣れなさすぎてて。だから初撃避けないとそもそも2撃目の回避に行かないっていう技じゃない？レラーナの草月と同じで。多分あれも1回しかやられなかったけど、そういう技でしょ？多分そういう技だと思うんだよな。よし。でもこの、なんか真下にいる戦略はかなりいいな。意図的にこう、真下ブレスを油圧することによって、それによって攻撃を、回数をほら、増やすという。これで攻撃するっていうね。これ拒否ってるようでチャンスなんで、俺にとっては。2発ぐらい入れて、そう、油圧する。で、油圧したら、撃つと。で、多分2段階目行くから、これで稼いで。もっと稼げるよ。よし！約半分。で、ここで、ロックする。ここでロックすることで相手の軌道を見て、これで、よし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 、OK。パーフェクト。いや、30点。今のは突進だって分かってた。こっからね、なんか、こっからちょっと真下にいるとね、いや、お前ふざけんなよ。反応できない攻撃2回連続かよ。1段階目は OK だ。なんかいい感じの戦略が見つかった。よし、来い。はい、ここはこう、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 火の玉だけ見て。OK！ 100点。うぅ。何が起きたかわかりません。わかんないけど、やるしかねえ。これは違うやつか。
お、ジャンプで返した。特攻か、やっぱり。これ無理かも。死んだかも。やっぱこの武器は意図して作られてるな。本来他の武器だったら、あのタイミング多分ローリングとかしなきゃいけないと思うんだけど、そこを戦技で反撃できるっていうのは、かなりこうメタになってる。だから今俺はこれを、この武器に身を委ねることにしたよ。なんかダメそうでもね、二段階目は来る。はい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 、ワードツアー終了。狙うべきでしょ、これは。だね。いや、これマジわかんねえ。これっつって、もうフレームか。もうフレームゲ。なんかもうこのブレスをフレーム回避できるかどうかの話になってきたわ。もうあのブレスを恐れずに回避できるかどうかにかかってるよ。ほんとそれだけ。これ食らうのがな、納得はしてないよ、ちなみに。もっと回避できていいと思う。それか。うわ、ダメか。あー、これ別に回避できてたわけじゃないんだ。この突き上げがない部分にいただけか、俺は。勘違いしていた。これそろそろ来るよな、あれが。あれやってきてほしい、そろそろ。むしろ。いや、縦構えると逆に、ただヒットしてやばいかも。これ来るよ。違う。あ、ダメだ。これ、流将棋なんかメタかなと思ったけど、全然メタじゃねえわ。何これ？これもフレームか。ほぼ全体だもんな。よし！うわ、ここローリング。オッケー。かわし方分かったわ。ようやく一個かわせたから。これ、噛み合い次第では、勝ちきれそうだ。あと、両手持ちでいい、やっぱり。縦いらん。この後もうこれしか来ないから、もうこれだけ見てればいい。いや、避けきれねえ。マジ、あのブレスが一番鬼門かも、今。やっと避けられた。避けるとチャンスなんだ。これね、早すぎる。地面ついて、画面が全て赤くなってからでちょうどいい。そこね、ダーンぐらいだな。まだ対応できず。ほんと一部の攻撃になんか対応できてるからやれてるだけだ。あ、いけなかった。ジャンプか。いや、ジャンプじゃないな。ジャンプじゃないんだよな。なんか突き上げてきてるんだよな。お、ダウンした。マジか。初めてだ、ダウンしたの。そのこめかみに、致命の一撃を。これさすがに2段階目いくよね。よし。マジか、ダウンするぐらい。やべ。ダメージ稼いでたか。そんなにダメージ稼いでるとは、いや、強靭稼いでるとは思わなかった。攻めだったってことね。ここはね、そう、赤くなった瞬間にいいんだよ。今当たんなかったか。しっかり相手だけを見ろ。ここはロックオン必須。2、とにかく地面を見るんだ。まずい。よいしょ。今のが範囲攻撃ね。これはまた好きだな。 OK。よし。来た？やっと避けた。マジかよ、やっと避けたのに。うわー、やっと避けたのに。これやっぱ突進くる。これだな、次は。また来た。ダメだ、2回は。1回は良かったけど。くそ。あと地面だな。地面のやつさえなんとかできれば。まあ、とりあえずはって感じ。タイミングロリだから、そこだな。届け。よし。ナイス。
来ない2回。通常、L2。ガーン、ドン。あと一発。腕振り。これいっていいっしょ。ワンチャンこれダウンしそうなんだよな、これ。うわ、今行ってたら。うわ、行ってたろ、絶対。うわー、今の。立ち上がり史上最強だったのに今。ちょっと前出すぎたな。ジャンプですかー。え、ジャンプだったの？ジャンプでよかったんですか。オッケーです。一応全部の技は出し切ったと思います。もうちょい削った時になんかあるかもしれないけど、ひとまず今、相手が持ってる大技に対するそれぞれの対処はできました。ただ、まだね、怪しい。怪しいからこれは試行回数で、ひたすら避けられるようにするだけ。来るな、エゴン。俺の竜狩りを、邪魔するな。これ、ダウンしそうなんだけどな。うわぁ、欲張ったな、今。欲張った挙句。ほらね。何秒ダウンするか見たいよな。ね、長いね。これ、一発ダウン取ったら、一段階目終わるじゃん。そら、悪くないんじゃない？うわ、入ってね。はい。はい、余裕。あんま舐めんなよ、俺を。適用なんだよ。やべ。俺の能力は適用。ただね、回復は怠らない。そして安定。安寧です。適応力どれだけ振ってると思ってんだ。なんか、丁寧な立ち回り系になってる。これはこれでいい。まあ、攻撃チャンスになるしね。で、これかわして、で、余裕を持って後ろから、もう一発いっちゃうっしょ。いいよ。あれ、意外とこっち側いいな。今、なんか、いつもと、ちょっと、立ち位置変えたけど、結構良かったな。いいね。はい、余裕。はい、余裕。じゃなーい！あぶね！ミスった。助かった、その派生で。頼む、避けてくれ。よし。うわーい。うわー、残りが。よし、オッケー。はい、はい。こっち側いいな。こっち側なんか避けれる。こっち側に回避のスペースがあった。また来るんか、それ。でもチャンスじゃね、それ。これさ、後ろロリで。遠いなぁ。さすがに無理か。オッケー。いいよ。こっち側か。逃げろ。ミスった。はい、見切って。そして頭に。くそ。今の離れてれば。もう一発。はい。はい。そうだった。終わりだ。うわあ、焦った。くそ、もう勝ってるわ。完全対応、勝てる。マジで勝てる、これは。焦っ、くそ。
そ焦った今。クソほど焦った。クソほど焦ったわ。でも勝てるよ。ボウリュウ、お前とのバトル、楽しかったぜ。だが、その楽しい日々もこれで終わりだ。しまう時だ。我々は成長し、そして、前へ進まなければならない。ローリング3回、4回、甘えない。よし。最悪。ダブル、ブレスシステムは禁止、禁忌。はい、はい。あれ、来ない。くそ。くそ。楽しかったよ、ボーリューベール。だが、やり直して。あ、やり直して。でもこういう時が勝てたりするんだよな。で、これこっち行って。よし、そう、避けられちゃうんですよ。うわ、足食った、もう終わってる。全部が終わってるわ。一旦全開しよう。まあ、初めから2個なかったと仮定して。そう考えれば何のリスクも、何にも怖いとこない。ほら。で、この後ブレス来るから、あんま攻めちゃいけん。でもこれは行く。ほら、投げナイフで強靭をキープする。そんな心の余裕まであるよ。回避はできないけど。そっか、爪の後に、あれが来てんのか。これはね、行けないんだよね。来るよ。いやー、ローリングできねえ。アルスー、はいはい、アルワン、どこの後に直下ブレス来てるかちゃんと正しく認識しとかないと。はい、一撃、オッケー、来た。回復入れた上で、入れて、相当余裕あるな、これ。で、さらに、ちょい離れの残月入れて、半分以上丁寧に削り取って、FP 回復、霊薬まで飲んで、はい、2戦目スタート。これは余裕があるな。こういう時いけるんだよ、理論が。まさかの。まさかの。まさか、本当に、本当にそういうことか。見えず。まあ、これはもう、半ば諦めてる。あれの回避は。いや、これはダメだろ、クラッチャー。いけるいける。早かった。ここまで避けて、近すぎ。はい、はい。あ、ブレスなんだ。どうしよう、これ。入り込まない方がいいのかな。はい、はい。あー、そうだったんだ。こんなにチャンスだったんだ、俺。チャンス潰してたんだ、ミスミス。ミスミスチャンスを潰していたのか。はい、はい。はい。で、ここまで来たら、ブレス。これはさすがにチャンスでしょ。1。来た。やべ。無茶した。無茶した結果よかった。そら、はいはい、これ回復でしょ。 OK、 後ろ後ろ後ろ、しっかり下見て。流月アルス、はいはい、
終わりだ。あーい、すいません。くそー、だが決める機会をくれてありがとうよ、ボーリュベール。戦い楽しかったな。これが戦いだよ。これが俺とお前の戦いだ。ただ暴れ食らうだけではない。これこそが戦いなんだ。楽しかったろ、ベール。俺は何度でもここに来てやる。何度でも戦いに来てやる。だから、もうここで待っていろ。よし、OK! 最後も何言ってるか分かんなかったわ。いやー、楽しかった。楽しかったです。やっぱり DLC に竜はいるんだな。エルデンリングの世界は竜、たくさんいるけども。やっぱり DLC には竜いるんだ。かなり対応できましたね。まあ、ちょっと怪しいところは多かったけど、一応大技に対しての回答すべて出して、あの十字のブレスも回避できるようになったから。これが暴流か。だがお前はプラキドサックスに及ばないとか言おうと思ったけど、プラキドよりは強いな。でも、ボロボロだったな。プラキドサックスはおそらく最後まで本気の力出せなかったと思うけど、暴流はその硫酸の果てに幻の翼を生み出し、全力に近い力を。俺に見せてくれたと思うよ。ちょっとエーゴンに会いに行こう。いやー、ウエツさんだよ、実は。大ボスに。実はウエツさんだ。戦い足りねえなって。もうずっと中ボス、中ボス、中ボスだったじゃないか。まあ、探索っていうね、もうオープンワールドは、そう遊びたい人だからさ。ひたすら探索だけをしたい、実は人だから。メインそっちのけで。メインそっちのけでどこまでできるかっていうね。ただ、さすがにこう、進む場所に限界が来た時にこうやって、新たな戦いを求めると。エーゴン、すまない。お前の戦い、俺のものにしてしまった。エーゴンの耐久、鈴玉。え、鈴玉？お前ショップになったんかよ。エーゴンの森？壊れた竜の戦士エーゴンの腰布。どこか戦場の死体から剥ぎ取った悪臭のすぐ布切れ。不揃いの鎧。これチェーンメールだな、これは。鎧、これなんだっけ？なんか見たことあるな。寄せ集めの鎧編に、汚らわしい荷物を背負ったもの。みすぼらしい戦場あさりは硫酸により誇り得たのだ。もともとはそうだったのか。ただ、竜を喰らい、力を得て、そしてどんどんと、それを追い求めるようになってしまった。それが誇りか、お前の。壊れた竜の心臓、エーゴンの獲物。二本の竜骨を荒縄で縛った耐久。無数の装痕が刻まれている。染みついたエーゴンの執念が、エーゴンの森の威力を高める。戦技、エーゴンの竜狩り。竜の戦士、エーゴンの戦技。耐久をはみに構え、方向と共にねじり入ることで、その攻撃力を大きく高める。あ、専用の弓を鈴玉で変えるようになるってことね。そしてベールの心臓。二つの心棒を持ったボーリューベールの心臓。幾本もの角のようなさざれ石が生え、真っ赤にたぎっている。硫酸の大祭壇でこれを喰らうことで、ベールの力を我がものとすることができる。硫酸の巫女は言った。それは、至高の硫酸であると。至高の硫酸。喰らいに行くか、じゃあ。ここなんだよな。俺が行きたい、あの、多分地下って。巫女もいなくなってる。巫女の心臓。河岸の土。何を残した？あなたは。硫酸の巫女の岩の心臓。裸で使用し、人の身を古竜となす。なるほど。死ぬ時まで姿が戻る時はなく、古竜の身で使用すると一時的に王と古竜信仰の祈祷を強化する。かつて彼女は古竜だった。強なる竜、ベールを撃つ。ただそれだけのために、自らを捧げ、弱き姿を受け入れたのだ。そういうことか。これ、多分、フォルサックスとか、ランサックスか、とかと一緒か。でも、ランサックスは戻ったよな。人の身になったわけではない。かつて古竜だった。河岸の土。硫酸の巫女の獲物。古代化をかたどった竜岩の土。その花芯と4枚の花弁は、鋭く尖り。竜に対して大きなダメージを与える。おい、何なんだこれ。竜の物語が終わりを告げたよ。あ、ベールの心臓でもこれ1個しか取れないんだ。なるほどね。ちょっと使ってみるか。竜と風。うわ、竜になった。かっこいい。やっぱりこの世界にもあるんだな。竜になるその方法が。スタイリッシュですね。まあ、竜の力扱うならこれがベストか。それにしても、この刀本当に世話になったな。いい力を持っていたよ。小竜人はかつて、ボーリーを喰らえる選手を選別していたんだよ。まさにその通りだったな。自らを犠牲に、ある意味硫酸させることで、この刀を継承し、そしてこれで狩ると。楽しい戦いだったよ。ちゅうわけで、あ、滑った！最悪。
竜狩りの太刀はここでお役御免か。一つのイベントが終わったな。終わったんだけど、最後の使命であるマップファウンドしてないんだよな。で、あの先に多分ボスがいる。でもボスより先に、ギザ山方面のマップファウンドなんだよ。問題そこだから。マップファウンドせずして、クリアしていいと思ったりしませんか。ダメなんですよ、マップないと。ちょっと、上質なんで、エンチャントしながら行こう。いいね。あいつ絶対ボスとして出てくんだろう。まあ、一体ぐらいいいよ、シギレイの巨大鳥。多分、そのシギレイの総本山、ここっぽいからな。落馬地名。青海岸がその死が折り重なっている。ここにいるこいつは何でもないと思うけど、多分この敵として出てくると思う。こういうサイズのやつが。霊光輪？あれ？頭、全然くれないんだけど。渋ってる。え、あの像がいっぱいある場所でボスってもう、お前か？やっぱ、お前動き出すガーゴイル。死のガーゴイル。あらゆる死の流れ着く場所、霊母の番人。複数の霊の降臨を生じ一気に放つ。降臨は霊園と同じ性質を持ち、魔力属性のダメージを与え霊気を蓄積する。獅神だ。墓鈴虫。主に石棺の近くで見られる。そんな鳴き声は安息なき死者がうごめく物、物音であり、またその呼び声であるという。古い墓守は船の漕ぎ手であり、朽ち果ててなお死者を呼ぶ。壊れた竜の戦士エゴンは激痛の中一本ずつこれを作った。ボーリューベールに恐怖を植え付けるために。もうなんか、猛襲だよね。そして互いが生き続ける限り互いが苦しみ続ける。エゴンもまた諦めなかった。ただ、最後に恐怖してしまったと。最後に恐怖し、諦めかけた。でも共に戦おうと言ってくれた。それを一人で戦ったのが俺。まあ、ボーリューベールと戦った後から竹りに竹ってるけど俺は。でも、帳は降りてないな。霧で区切られてない。まあ、また丁寧に。うわ、多いな。まあ、丁寧に処理してっか。丁寧なダクソ系でいくわ。あ、やべ、なんか来る。しぎれだ。うわ、間違いなくデカし、うわ、普通のしぎれ。一番嫌だ。いや、普通のしぎれ、嫌だ。DLC のしぎれ。いや、普通、いや、デフォルト、シンプルシギレイはさ、なんかその立ち回りの理解度を要求されるじゃん。で、シギレイってやっぱさ、もう、後回しな、もうなんかいいじゃん。黄金の部表で終わりだしってなっちゃってるから。これは、ちょっと嫌ですね。嫌だ。嫌な戦いだ。しかもあいつ処理しないと、ね、どうしようもないよね。はい。こいつ処理しないとどうしようもないから、とりあえず処理して、無駄だよ。ただお前が DLC についてこれてんのかって話だよね。逆に問うよ。はい。ほいっと。なんかしぎれってより全然死の蝶ぐらいの感覚だな。口が回らん。はあ？ああ、まあダブルエンチャントシステム知らずか。これダブルエンチャントシステムですね。オッケー。これね、あんま奥行くと、あいつらが、勝負してくるから。まあ、ダブルエンチャントシステムなんですよ。ダブルエンチャントシステムからの、はい、ジャンプ。勝って、マジ。いやー、やばい。待って。ガチでやだ。ガチでやなんだけど。ちょっと丁寧にやるか。いや、マジで、シギレイとか、まともに戦うの久しぶりだよ。俺も黄金の棒表なしで戦ってないからな。しばらく。これ絶対戦技主体で行った方がいいな。バーン。てか、ジャンプ R2 主体でいいな。ここは狙って、で、ここまで狙う。狙って、よいしょ。あ、トネント呼べるか。一旦これは回復しながら。ちょっと槍が強いっす。これめっちゃ来るよ。はい。一旦全開するか。いや。あー、魔法系に魔力のエンチャントは微妙。だと思うが。行くっしょ、これ。よいし
いいね、回避がいいね。やっぱこれ、奴の、シギレイの DLC への適応、見たいな。俺は適応してるぞ。まずい。チャンス。じゃない。え？何のダメージ今？オッケー。全然ダウン取れる気がしないな。ダウン取りて、ダウン取るのを狙ってんのに。そら。まずい。距離を取った。ジャンプ。基本頭にロックしときたいよね。あと一発。終わりだ！ちょ、まずい。この回復冷静すぎる。この回復は冷静すぎて、慎重すぎ。さすがにね、さすがにごめん。さすがに、ボーリュー・ベールの後に、シギレイの蝶に負けるのはね、許されてないから。それ許しがたいことです。霊園呼び。戦技かよ。やべ、魔法。え？霊園呼びってちょっと待って。いや、これあれだろ。歯科希望じゃん。本編レベルで猛威を振るってる戦技をもうむしろ DLC で戦技にしちゃえっていう。いろんな武器に装備させちゃえっていう思考。その考え。嫌いではございません。